こんにちは。シェア畑門屋3丁目菜園アドバイザーの千田です。今日は1月に実施するネギ類の栽培作業について紹介していきます。1月にネギやニラ、葉ニンニク、わけぎなど何度も収穫できる野菜ですが、寒さとともに収穫できる量が減っていきます。この時期のネギは春までにどんどんと収穫が可能で、お鍋などにも良い材料となってくれます。しっかりお手入れをして長く収穫していけるようにしましょう。1月の作業ややるべき内容について紹介していきます。それでは行ってみましょう。こちらは半畝程度のスペースに植えたネギになります。ちょうど太さもいい頃合いまでに育っており、収穫してもいい頃ではないかと思います。こちらの畑はニラを植えています。ニラの方は冬になり、気温の低下とともに枯れてきた状態になっています。花も枯れてきており、種ができているような感じとなっております。ニラは何年も収穫ができる野菜ですが、このような状態になりましたら、伸びた茎の部分や枯れた葉はカットした方が良いかと思います。こちらはまた後ほど株分けをして株を増やす方法について話をしていきたいと思います。こちらはそら豆のコンパニオンプランツとしてニラを植えています。11月下旬ぐらいに植えたものですが、しっかりと根付いてはいますが、まだまだ小さい状況です。ネギ類の栽培作業、1つ目は収穫です。収穫作業は主にネギになります。ネギは春頃まで収穫ができます。春になりますと徐々に硬くなっていきますので、早めに収穫するようにします。特に1本ネギが硬くなりやすいので、取り時を逃さずどんどんと収穫していきましょう。それではこちらのネギ、試しに1本収穫してみたいと思います。太さも十分な長ネギが取れました。ネギ特有の、良い香りがしています。2つ目は移植作業です。ニラなどは1月に移植をして春先に生えるように、根が詰まったら移植していきましょう。移植した後は防寒しておきましょう。移植をする際には伸びた枯れた葉などはカットしておくと移植作業がしやすいです。それではこちらのニラを使ってやっていきたいと思います。まず最初に作業しやすいように伸びた茎や枯れた葉をカットしていきます。カットするのはだいたい地面から3センチぐらいの高さを残してカットするようにしてください。では伸びている余分な部分をカットしましたので、これから下の根の部分を掘り返していきたいと思います。根を掘り返しました。その際に極力下の根は切らないように、外側から余裕を持って掘り返すようにしてみてください。今掘り返した畝の隣に株分けをして移植していきたいと思います。肥料を与えていきます。肥料の量としましては、1平米あたり牛糞が 300cc、鶏糞が 100cc、油かすが 100cc 程度です。では肥料を混ぜ込んでいきます。くわを使ってすき込んでいきます。先ほど掘り出したニラの株です。一つ一つの根が非常に細かく絡み合っていましたので、根を切らないように一つ一つに分けました。ではこれからこちらに移植していきます。移植する際には株の間隔をだいたい15センチ程度空けて植え付けをしてみてください。ではやっていきます。定植が終わりましたので、これから防寒対策のために不織布をかけていきたいと思います。風で飛ばないように四隅を U ピンで留めていきます。こちらでニラの移植が終わりました。
3つ目は半越え作業です。春先に再度収量が増えていくように、また休眠から冷めた時に養分が使えるように追肥を与えてください。株元に鶏粉を与えるのがこの時期にやりやすい追肥の方法です。では実際やっていきます。こちらの分け木の株元に追肥をしていこうと思います。鶏粉はほんの1つまみ程度、量で言いますと約 10cc 程度で構いません。追肥は株元に触れることにはなりますが、株に直接触れ合わせないように少し距離を空けて追肥をするようにしてください。4つ目は防寒作業です。藁などがあれば株元を防寒してあげましょう。凍結せずに冬越しするものはゆっくりと冬を越して春に優しく目覚めることができます。また霜柱で根が浮くことも防げます。こちらがネギの上に藁を引いた状態です。ぜひ参考にしてみてください。今日は1月に実施するネギ類の栽培作業について紹介しました。この動画が面白かった方はチャンネル登録と高評価をお願いします。シェア畑ひもいや3丁目菜園アドバイザーの千田がお送りしました。それではまた。